レオン。それに帝国軍に、とにかくソニア。そうか。レオン！俺は、傭兵か。俺の名はローガ。貴様がローガか。ありがてえ。じゃあな、エルウィン。今度会うときは。ああ。残念だ。お前となら、共に戦っていけると思ったが。言ってしまった。助けていただいて、どうも。今日は。そうだね。あ、へえ。何よ、その言い方。か弱いに。なんか言った？別。ぜひそうしてください。そうだな。今日はこの村で休ませ。あねえ、エルウィン。なんでもない。リアナ。エルウィン。静かだね。ここで。リアナも、ずいぶん。苦労なんて私。みんなとって。そうか。エルウィン。もともとは大したも、それからは、ドレンは物知りで。ただ？ドレンは。そうだったの。そんなに気にしないでくれ。アルハザードのああ、大切な。エルウィン。さあ、もう。おやすみ、リアナ。この調子で頑張るわね。レイガルド帝国清流騎士団のレオンとの共同戦線もつかの間、あくまでも帝国と戦うことを決めたエルウィン。一刻も早くラングリッサーを手に入れようと先を急ぐが、
まだか。もし、とにかく急ぐのだ。吊り橋を落とせば、カルダス軍の動きを。帝国帝国軍国境付近には、仕方ないわ。それより、エルヴィン、そうだな。よしみんな敵の飛行部隊に、そうだね。あれ知っ姫。て、だって、なんだかの者に力を。全軍はっ。それにしても、特殊な戦術。よし今はっ。
まだとにかく邪魔しないで。負けるわけにはいかん。行くぞ。負けるわけにはいかん。やる。力を。よーし。勉強した甲斐があったかな。